カルガモマガモメクジリ川は、神奈川県相模原市南区総武大団地付近を水源とし、高座郡寒川町で相模川に注ぐ、相模川水系の一級河川。この川の名の由来はいくつかの説がある。一説には、この川が、ザマシクリ原にあった寒川神社のミク厨アのあたりから流れてくるために、下流でミク厨ア尻川と呼び、それが転じて、ジリ川となったという。 一方、海老名の伝承によると、昔この川に、河童が住み着いて、悪さをしていたため、地元の人々はこの河童を捕らえて、目をほじり取ってしまった、という出来事から、この川は、目線川と呼ばれるようになり、それが転じて、目くじり川となったという。この伝承にちなんで、海老名市内の目くじり川に架か,かる、伊勢下村橋には、河童の像があしらわれている。 昭和30年代頃からの工業化に伴う生活排水などにより水質汚濁が急激に進行したが下水道の整備が進むとともに地元の有志等が川の美化に取り組み現在では鮎の素状が確認されるまでに回復しているかつて流域の水田で用いられていた農薬に含まれていたダイオキシンが川に流出し一時的に川のダイオキシン濃度が 大幅に上昇したことがある。ありがとうございます。